あのね、TikTok にね、投稿した動画で、ふたなりの話をしたの。そう。ふたなりの話をね、ちょっとした、ちょっとしただけ、ちょっとしただけだよ。ちょっとしただけなんだけど、なんかそれ以来、あのふたなりの人って、なんか呼ばれてるんだよ。でさ、それの関係でさ、思い出したんだけど、昔ね、そう、昔、クラス全員、一人3分間ぐらいの自己紹介をさせられるっていうやつがあって、で、私、そう、趣味とかないからさ、そう、2分ぐらい時間がちょっと余っちゃったの。自己紹介の恐ろしいところが、先生が、あの、どんなに話すことがなくても3分必ず立っててくださいっていう。人類は愚かなね、生き物なんで、やっぱ共通の敵がね、現れると急にね、親近感が湧くんですよ。っていうのを一瞬で、あの、頭で考えて、そう、ゴキブリに対する憎しみについて語りました、私は。そう、どれだけあいつらが、ね、憎い存在であるか、ね、っていうのを、私のやっぱ予想した通り、少々はみんなオーディエンスがね、もう湧き上がってた。中学だか高校だかの1年生の時だったから、もう3年間、それからね、3年間卒業するまで、ゴキブリの人って言われるようになりました。ゴキブリの人だって。あ、ゴキブリの人だって言われるようになった。うん。クーカラーちゃん、クーカラーちゃんオタク。